おはようございます、こんにちは、こんばんは。ピンポンパンポーン。今日の動画は、僕が大好きな後輩の YouTuber106 号室の2人を、僕のアイテムでコーデしていく。見てください。この写真は一切関係あります。セントクハウスやっていこう。皆さんインスタグラムのフォローどうぞどうぞよろしくお願いします。めっちゃいいですよ。セントクハウスのセントくんです。はい、今日はね、スペシャルゲストのウッディでーす。皆さん、トイストーリーのチャンネルではないのでね、ウッディをね、好きな方以外は見ないでください。という冗談はさておき、今日はサムネでもタイトルでもありますように、僕の好きな後輩 YouTuber106 号室のね、方々に来てもらっていまーす。それでは、ウッディ呼んでください。106号室、おいでおいで。おーっと、こっちはね、もうイケメンでハンサムですごい。こっち個性が強い。もうとにかく個性が強いね。もうキャラがね、面白いということでね。どうも、ジョロマンタイガーだ。誰誰声で誰モリリンです。モリリン。はい。皆さんね、モリリンのが覚えられやすいんですよ。こっちも覚えてほしい。個性がないんで、僕は。でも、顔イケメンですよ。あとね、106号室のね、動画見てもらったらわかるね、編集が面白いんで、そしてね、なんと歌もギターもできるということで。はい、こちら個性が強い。ただそれだけです。今日もね、もうファッションね、もう個性しかない。ということで、今日の企画は、106号室をコーデしてみたーい。ブラッティーで、終始ざわついた、グダグダはしてないので、とっても温かい目で見てほしいです。お願いします。ということで、今日は僕がね、コーデをさせてもらうんですけど、はい、やっぱり僕は参考にできやすいコーデみたいな感じでやってるので、はい、僕の持ってる服のアイテムで皆さんも参考しやすいような、皆さんも手に入れやすいようなアイテムで、モリリンやったらモリリンの個性を生かしたコーデ、そしたら大光くんもこの個性見た目を生かしたコーデで似合いそうなコーデを僕が考えてきたので、ありがとうございます。そして皆さん、本日もこの動画を見ていただき本当にありがとうございます。もっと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 、それでは106号室のコーデをやっていこう。やっていこう、やっていこう。バイボーレッツゴー。皆さん、モリリンからコーデしていきます。モリリンの今日のコーデです。はい、まずは僕が好きなビビアンのネックレスからでね。で、ジャケットはいつものごとくビリビリの、僕はビリビリにするのが好きなのでビリビリで、パンクといえばね、こいつローリングストーンズってことで、次パンクといえばさらに、はい、ということでコーデが強いということで、今日のね、これね、僕なりにコーデさせていきたいと思います。レッツゴー。レッツゴー。ってことで、モリリンのね、コーデが終わったので、ここの扉の奥にいるので、皆さんね、ちょっと想像してみなさい、モリリンがどう変わるのか、そして僕なりにね、いろいろね、ちょっと考えてね、変えてみました。それではモリリンさん、こちらへどうぞ。いかにもカッコつけていますね。目が一番綺麗な目をしている。下からね、こちら皆さん手に入りやすいようなオルスクのね、ベージュ、そしてこのパンツは皆さんの結構質問が多いですよ。これちなみにザラのレディースのね、ワイドめなパンツになっています。そしてなんとモリリンの個性を生かしたいと思いまして、このね、斬新な紫のね、チャンピオンのトレーナーを用いてグローバルワークで買いました。そしてインナーの白も忘れずに、この袖の上に時計をするのも忘れずに、ここはね、茶色にしたのは、パンツとかね、靴がね、ベージュなのでこれにしました。そしてモリリンの大好きなビビアの時計、これを生かしつつ、どうですか、モリリンの個性しか生かしてない、僕に釣られてみる、というね、ダサいフレーズ、仮面ライダーのフレーズも忘れずに、モリリンどう、この新しい僕が見つかりましたね、これ本当に。着て帰ろうかな。それは俺が言う。ありがとうございます。ありがとうございます。オッケーでーす。はい、モリリンが終わったので、次はイケメンの大学のコーデしていきたいと思います。お願いします。今日の自分のポイントは、今日はね、結構でっかめのこのシャツでやってるんで、はい、結構シルエット的には可愛いかなみたいな感じで、全然いいと思います。カジュアルで、ね、最高、めっちゃ似合う。シンプルでね、かっこよく決まるということで、こちらもね、僕なりのね、コーデの仕方で最高くんを可愛くね、コーデしていきたいと、やっていくー。レッツゴー。レッツゴー。はい、ウッディ、次は太鼓をコーデしてみたぞ。それではウッディと共に太鼓くんのコーデを見ていきましょう。太鼓くん、どう
仙徳コーデが詰まってますよね。めちゃくちゃ仙徳、めちゃくちゃ仙徳。下から行こう。行きましょう。これはね、これも人気なんですよね、バンズのオルスク。黄色がね、いい味出してると思います。そしてね、めちゃめちゃ聞かれます、このリーのね、縦のストライプのオーバーオールで、カーハートのグレーのパーカーを用いて、そしてハフのニット帽の帽子トップでハンティングワールドね、グレーの時計をその袖の上にして白のシャツを出してということで、もうね、ザ・セントク。ここがめちゃくちゃセントク。ここがめちゃくちゃセントク。どうですか、着てみて。いや、ちょっと僕のね、普段のスタイルとちょっと違うんで見られないんですけどね、めっちゃ可愛い感じで、ぜひ真似していただけたら嬉しいなと思います。お願いします。今日はね、2人の個性を生かした僕の洗濯コーデを取り入れて、はい、皆さんも探しやすいアイテムで、で、僕のコーデが他の人でも似合うのかというね、内容も込めて、はいはい、って感じですね。ありがとうございます。可愛い。よかったです。いや、もうこのダボつき感といいね。大丈夫、ずっとや、鏡。あ、いいね、いいね。ちょ、ちっちゃい。鏡がちっちゃい。新しい。鏡がちっちゃい。はい、最後にね、新しい一番6号室ですね。こういうね、一面も見れて。ニュースタイルの。ニュースタイル。写真撮るわ。はい、チーズ。はい、チーズ。はい、ということで、コーデ終わりました。皆さんどうでしたか。こんな感じで、こんな感じ。今一言で言った今日のコーデの感想を。いや、なんかほんと自分と違ってちょっと生まれ変われた気分なんで、ほんとに絶対みんな真似した方がいいです。全然一言じゃない。どうぞ。まあ、ニュージェネレーションズって感じですね。うん、バツ。感想だけがね、苦手ということで、一番6号室、ね、次はあの一番6号室の自分らのね、どういう一番か、どうぞ。はい、まあ僕らはね、セント君みたいなこういうファッションとかではないんですけど、毎日ちょっとふざけて20歳20歳ってことで、まだピチピチの若いんでね、ふざけの動画とかを出してます。見てね。まあね、普段特徴のない太鼓と、もう個性バリ強のモリリンってことで、いい感じのさじ加減でやってるんで、ぜひ本当に見てください。お願いします。本当に結構面白いと思います。結構まだまだ伸びしろがあるんでね。喧嘩すっかってことでね、ここで YouTube やり始めた時にね、この太鼓くんにいろいろ教わったんですよ。で、編集もね、本当に面白いので、皆さん本当に見てほしいです。そして本当に皆さん、今日も見ていただきありがとうございました。それではね、もう分かるやろ、俺のこと知っとるやつ。そうですね。最後の合言葉は、皆さんの幸運を祈って、せーの、グッドラック。どういうポーズ。また見てね、また見ててね。106 概要欄貼っておくね。See you。 皆さん足元からね、2人ともね、セント君っぽいですよね。もうね、こう言ってこう言って、うん、お、うん、何してんの。いくら仲いいからって怒りそうで怒らない顔。だらどうでしょう。いい感じ、セント君。はい、ということで見ていただき本当にありがとうございました。僕もね、コラボしたのでね、見てほしいですね。106号室のね、チャンネル登録をと、そしてこのおすすめ動画などをね、ぜひ見てほしいです。他にもね、いろいろ動画あるんですよ。夜中にはね、モッパンとか見てね、お腹を空かしたらね、バーン食べましょう。そしてね、106号室ね、服もね、意外に出してるので、ぜひチェックしてみてください。本当に最後まで見ていただきありがとうございました。フォローお願いします。